エネラボファミリーの皆さんこんにちは、サダディです。エネラボゴルフコンペに向けての練習ラウンドに行ってきました。この日は風速10メーター超えてたんだろうな。でもってナイスショットもバッドショットも全て含めて楽しんできました。